はい、昨日の夜ですね、私は久しぶりに魔女の宅急便を見ました。魔女の宅急便、魔女の宅急便はもともとね、角野さん、角野栄子さんですかねの、書かれた、同代の、作品の、映画に関しては第1巻ですね。第1巻が、本の、参考にされています。で、原作になっています。で、この映画をね、久しぶりに見て、この年になるとね、またこう子供の時に見た時とは全然違う感覚があったんですけど、私がすごく気になった、多分多くの人が気になったのは、途中でキキが魔法を使えなくなりますよね。で、魔法を使えなくなった時に何が起こったかというと、ジジが喋らなくなりました。ジジが喋らなくなったことに対して、いろんな人がいろんなことを考えた。で、多分多くの人がね、その魔法を使えなくなった、要は魔力が弱まったことによって、ジジの声が聞こえなくなったんだっていう話がある。で、最終的にはね、トンボの命を救うために、無理やりね、モップでこう飛んでいくっていう、ちゃんと飛べるようになったんだけれども、最後までその後ジジが喋ることはなかったわけです。で、じゃあ実際にその後ジジは喋るようになったのかどうかっていうところに関して、実はね、宮崎駿監督がそれに答えてるんですね、インタビューで。で、何が起こったかっていうと、キキは13歳でしたよね。13歳の女の子です。で、その女の子が、ただ一人、ね、見知らぬ町に行って修行するわけですけども、そこでね、魔法を使えなくなると。で、魔法って、彼女にとってはアイデンティティだわけじゃないですか。もう唯一の、自分の取り柄だったわけです。で、その唯一の取り柄を失った13歳の女の子っていうのは、おそらくこれは一つは思春期を表しているんじゃないかなと思うわけです。自分とは何者なのかっていうことを、強制的に突きつけられたというかね。で、私たちの魔法はないけれど、同じように思うわけじゃないですか。なんかこう、大人と子供の間にね、挟まってさ、自分が、何者なのかってことを真剣に考えたりとか、一体自分はどういうふうになっていきたいのかってことに、やっぱりこう、わからなくなって、もやもやする時期。で、その時にキキは、強制的にね、魔法が使えなくなって、なおかつまた強制的に、トンボという友達の命を救うための、なんかこう、試練を与えられる。で、そこで、自分の力でそのスランプを乗り越えていくんだけれど、じゃあ、ジジが本当に喋らなくなったのは一体なぜだったのか。それは実は宮崎駿監督が言うには成長が関わっているそうです。で、何が成長なのかって言ったら、それまでの危機っていうのは、まだ子供であったと。で、その後、ジジと話ができたっていうのは、実はそれは危機が勝手に思っていたものだった。言い方がちょっと難しいけれど、要はキキが、ジジと話せていたのは、キキが心の中で思っていた言葉をジジを通して、聞いていたようなイメージですよね。だから猫が実際喋るわけではなくって、キキだけにジジの声は聞こえていた。しかしそれはまだ子供であったからで、この出来事を通して、この物語の出来事を通して、実はキキは成長したんだと。成長した結果、なんかジジが別に喋らなくなっても平気になった。っていう話らしいんですよね。だから変わったのはジジではなくて、実はキキの方だったっていうのが、宮崎駿監督の、インタビューで分かったことでした。で、私もそれをちょっと調べてね、そうだったのかと。実際自分も魔法が使えなくなったことによってジジが喋れなくなったのかと思ったんですけど、実はそうではなかったわけです。で、実際ね、こういうふうに、別にどうでもいい雑学みたいな話ですけど、なんかこう、ね、調べてみると面白い。で、例えばキキと、ね、出てくるその、山の中に住んでる女の子いたでしょ、絵を描いてた女の子。あの人ウルスラって言うんですけど、物語で一度も名前が出てこないというレアなキャラで、なおかつその当時ね、まだ声優3年目だったコナンの声優の高山みなみさんが両方とも同じキキとウルスラっていう2人の声を演じていました。で、実際にこの魔女の宅急便っていうのも面白いのは、この宅急便っていう言葉からね、実はこの言葉はヤマト運輸さん、黒猫ヤマトの宅急便ってじゃん、あのヤマト運輸さんの商標登録されていた言葉だったそうなんですよね。だから一番最初に、この魔女の宅急便を
フード社っていうあの映画制作、映画プロダクションの会社さんが、まあ、提案したんですね。長期のアニメーション映画として作ろうと。でそこで、まあ、宅急便というのを商標登録していたヤマト運輸さんにスポンサー枠を、まあ、お願いしたと。で最初はちょっとね渋っていたヤマト運輸さんでしたけども、まあ、偶然魔女の宅急便の中に黒猫が登場することによって少しずつこうあの前向きになっていって、まあ、そこにもともとジブリさんにあの協力で的であった徳間書店さんが、まあ、絡み始めて、で全体でこうあの宮崎駿監督かあの高畑勲監督の方に任せたいっていう話になっていったそうです。で当時はね魔女の宅急便の前にトトロとかあとは蛍の墓っていうのがあったんですけど、まあ、魔女の宅急便は初めてねこういうふうにヤマト運輸さんとかあと日本テレビさんとかねあのスポンサーを入れて大々的に CM をしたことでそれまでの興行収益の3倍近いあの利益を上げたそうです。なのでこういうふうに調べていくとね何でもないことなんだけれどなんかこう魔女の宅急便っていうものがなんか深みをね持って感じられるし、なおかつまあもちろんこの動画を見ている皆さんはまだちょっとね中学生高校生かもしれませんが、もし皆さんの中に大人の方がいらっしゃればあのぜひねもう一度見てほしい。でそうするとすごくねこのキキがまあもちろん13歳だけれども、その13歳の女の子が思春期を迎えて一番自分の唯一のね取り柄であった魔法というのを取り上げられた時にもう不安になり、それをまあ、スランプを自分の力で乗り越えていた時に、まあ、失うものはあるけれどもそれが実は成長の証だったんだということをね、なんとなくこう自分の経験と照らし合わせながら感じることができるんじゃないかなと思います。で実際ね他の動画でも話をしましたけれど、まあ、人類、まあ、ちょっと話を聞くなりますけど、人類っていうのもシンギュラリティ、要は人工知能によって人類の知能が超えられる日が2045年と言われていますけども、そういった時にやはり人類というのは多分人間とは何ぞやというね、アイデンティティの喪失を迎えることになると思うんです。でそんな時に私たちは一体どんな存在理由を自分に持つことができるのかっていうこともやっぱり大事なのかなっていう、その壮大なテーマもですね私はちょっと考えたりしたんですけど、まあ一個一個ねジブリっていうお話、まあ、ディズニーの映画もそうですけども深い意味があったりとかメッセージ性が込められているので、ぜひねあのまた他の作品とかもね味わっていけたらと思います。私また別 の, あの動画とか見たらあのこのようにねちょっと調べてから、あの、共有したいと思いますので、楽しみにしておいてください。